わぬ絶景を見せてくれる。標高2000メートル、美しい氷の森が広がっていた。氷点下に冷やされた水蒸気が瞬時に凍りつく。無氷だ。麓に春が訪れる頃、水の新たな旅が始まります。柔らかな日差しを受け、山のあちこちで聞こえる雫の産声。やがて一滴一滴が集まり、小さな流れを作り出します。乾いた山肌を潤しながら、水は下へと流れて行きます。川がないはずの富士山に現れる幻の清流。この時期にしか目にすることもできない水の絶景です。うっそうとした原生林である。富士山の地下水の最大の謎というのは、地下水がどこからどこに向かって流れていくかというそのネットワークを解明することです。それによって富士山にもたらされた降水が地下水となって周辺に恵みをもたらすことが明確に明らかにされると思っています。丸い博士が目をつけたのは、地面から顔を覗かせる溶岩、玄武岩でできているという。ロープのようにこうなっているのが分かると思うんですけど、玄武岩の溶岩は日本では極めて珍しい。これが富士山の水の謎を解く鍵を握っている。実は富士山は3枚のプレートがぶつかり深く落ち込む場所にある特異な火山だ。地下深くから湧き上がるマグマは噴火とともに火口から噴き出す。玄武岩質のマグマは粘り気が小さく、遠くまで流れやすい。大噴火が起きるたび、溶岩流は広く伸びていった。富士山の美しい円錐形と広い裾野を作り上げた。このことが富士の水の豊かさとも深く関わっている。大きな口を開いてて雄大な富士山に開いた穴だって分かりますね。巨大な穴は溶岩流の内部へつながる洞窟の入り口。丸井博士によれば、この暗闇の中で消えた水の流れを見つけることができるという。洞窟の中の気温は2度、足場が悪く満足に歩くこともままならない。うわ、
広がっていた。この洞窟ができたのは今から1000年以上前、富士山が大噴火を起こした時のことだ。マグマが冷えた際に空洞が生まれ、溶岩洞窟になった。溶岩に囲まれた空間は富士山の莫大なエネルギーを物語る。溶岩は水の流れを探す手がかりにもなる。取材班は樹海に点在する溶岩洞窟に潜り、水の流れを探し続けた。あ、本当だ、ありますね。地下水が見えますね。すごいですね、流れてる。水は洞窟の底、溶岩の間からかすかに顔を覗かせていた。はい、はい、お願いします。ちょっと、はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。非常に綺麗な水です。なんか、ご神水のようなありがたみのある水です。富士山の表面で消えた水が再び姿を現した。洞窟の冷気に触れた水はやがて凍りつく。天井の亀裂からは大量のつららが垂れ下がっていた。この光景から富士山の水の流れを読み解くことができる。下ると、その先
先に大きな湖が現れる。モトスコだ。水面に逆さ富士を映す神秘的な湖は、富士山の代表的な景観として紙幣にも描かれている。湖の岸辺にはゴツゴツとした溶岩が突き出している。1000年以上前の大噴火の際、溶岩は本栖湖の中にまで流れ込んでいた。もし溶岩流が水の通り道ならば、湧水が出ている可能性がある。すいません、あそこの溶岩流の切れ間のところへ向かってくださいますか。はい、はい。自分の勘から言うとですね、なんかそこら辺にこう傾斜の変換点がありそうな気が。この本栖湖で未知の湖底湧水を探す調査が